解決したくないというわけではありません。ただ私はこのまま指をくわえて見ていろというのですか？大丈夫、必ず解決します。村のみんなを守るため。すみません、今はちょっと。もう少しだけ時間をくれませんか？レイ、僕はただあなたの力に。それは十分。あの人たちを入室させてください。どうしましょうか。私に何かご用ですか？はじめまして、私はビーって言います。こっちは地球から来た調査員さん。一つお伺いしたくて。満潮特異点のステラアルバスはずっと同じ場所にありますよね。どうしてそんなことを？私たちここに来る途中で暴風に遭遇したんです。それで列車の乗客たちはみんなそんなことが。ステラアルバスはこういう時のためにあるから、だから早くしないと。あなたはまさかすでにそんな時期に。今満潮特異点上空には巨大テヘレットがいて、とても危険な状態です。満潮湖周辺のテヘレットたちを使って近くにあるアストリスの原質を吸収し、力を蓄えています。そしてあの巨大テヘレットは他の生命体を狂わせて人を襲わせるほどに強くなっている。私たちがやむを得ず満潮特異点から撤退したのも巨大テヘレットに占領されたからです。倉庫にテヘレットを引き寄せるフラッシュルアーがあります。お願いです、ルアーの回収に協力いただけませんか？わかった、任せて。Hey!
容赦しないよ。これならどうだ。終わらせる。エネルギー充填完了。解除開始。ターゲット撃破完了。これならどうだ。私たちはきっと最善を尽くしたわ。どういうことだ。あれはカプスパ？羽を狙え。よく集中して完全防御を狙ってください。テヘレットを呼び寄せているのか。いや違う、あれはテヘレットの現実を吸収されているんだわ。だから凶暴化していたのね。終わらせる。完璧だね。見えてるよ。行くぞ。完璧だね。
今だよ。フラッシュルア回収完了。イエン、これは今までに一度も記録されたことのない危機ですよ。アリンド語による解説もあるようです。翻訳完了。必要であればあなたのノートから確認できます。調査員さん、これ。ハースさん、なぜあなたがここに？お前に用があってな。ヒヤシンスについて探っていたのはあなたでしたか。残念ながらここにはいませんよ。それにあなたは、一体何を企んでいるのですか？もういい。わかっている。あれはヒヤシンスだ。ヒヤシンスの最後の瞬間、俺には声が聞こえた。まるで俺に
こっちに来いと言っているかのように目の前を飛んでいった。一体何をするつもりなんですか？それにヒヤシンスにはテヘレットを操る力はありません。まさか。ああ、ヒヤシンスはきっと自ら望んで、美しく青き翼に憧れたからこそあのような姿になったのだ。飛びたいと彼女が願うのであれば、その願いを叶えさせたい、それだけだ。だからずっと待っていたんだ、この時を。アストラモーフがこの星から出ていく、それが何を意味するのか、あなたなら分かっているでしょ。ヒヤシンスはあなたの思い通りにはさせません。ならば俺を止めてみるがいい。ただ教えてほしいのです、あの巨大テヘレットを攻撃してはいけない理由を。あれをアストリスに返せば問題は全て解決されるんです。ヒヤシンスなんです。あの巨大テヘレットはヒヤシンスが変異して、それで。そんな冗談が過ぎます。ヒヤシンスがあんな化け物だなんて、そんなの嘘でしょう。嘘でも冗談でもありません。あの化け物はヒヤシンスなんですよ。どういうこと？あ、ごめんなさい、聞いてしまって。申し訳ありません。事態が落ち着いたらあなたたちにも詳しく説明をします。ですから今は黙って、もう一つだけ私の頼み事を聞き入れていただけますか？湖沿いを道なりに進むと高い丘があります。そこは村周辺の野生生物たちが住まう巣の一つになっています。丘の高いところへこのルアーを設置してきていただけないでしょうか。村のために少しでも時間を稼げるようにお願いします。承知した。丘には無数の野生ナジェラが群れで生息しています。アリンド人はこういった脅威に対応するために現実を核にしました。このように特定の配列によって組み立てられたツールはエントロピースと呼ばれています。状況に応じたエントロピースを使用することで戦いを有利に進めることができます。ナジェラの殻は強固ですが、適切なタイミングでこの衝撃のエントロピースを使用すれば倒すことができるはずです。
どうかしたの？ずっと誰かの使いっ走りで走り回って縁の気が重くなるのも無理ありませんね。そんなことは言っていない二人は仲良しだね。